に新月、キバオニ玄月親子を倒し、キバオニ家の野望を阻んだニンニンジャー。じいちゃんはお前を弟子に戻したかったんだな。彼らはそれぞれの夢を追って別々の道に進んでいった。今日も熱い修行するぞ。そして2年の月日が過ぎ、この日は義高の三回忌を迎えた。久しぶりだな、忍術道場。なんだ妖怪、なんでだ。まさか復活したのか。とにかく倒すしかない。立ち上がれ。次はお前らだ。霊の君、ラキゴ。え、こっちだ、高荷。ヤクモ、こいつは任せて。ハリケーンじゃん。あっちも威圧よ。なに、金ちゃん、久しぶりだな、みんな。っていうか、めっちゃくちゃ腕上げたな。あー、すげえ。ガシャドクロまで。よし、こいつは俺が忍び割だ。その必要はないよ。ふうか、かすみ、すぐ終わらせるからお兄ちゃんたちは下がってて。行きましょう、ふうちゃん。え、待って待って待って、すっごいものが見られるよ。超手裏剣忍法、衣装一新の術。衣装一新、ふっ。白銀のワンナイトドリーム、ニーニーホワイト。桃色のガールズビーアンビシャス、ニーニーピンク。忍ばないにも程がある。伊賀崎流ラスト忍者、免許改善。ニーニーガールズ、忍ぶどころかときめくよ。熱いな、これ。ラスト忍者を超えるため旅に出ていた孫と弟子、それぞれの道を追い求め、久方ぶりの再会を果たす。夢への途中の若き忍者は忍び慣れども忍ばない。帰ってきた、手裏剣戦隊ニンニンジャー。ニンニンガールズ対ボーイズファイナルボーズ。ウーカオジャータもこっちへ。ごめんなさーい。すいません、こっからはプライベートなんで。皆さん、ごめんなさい。どうしよう、壊れてなかったんだ。超手裏剣忍法、幻館の術で作った道場でしたから。
超手裏剣忍法でございますか。うん、私たちニンニンガールズの奥義。その奥義であんなに強くなったのか。それはいいが、このイカれた格好は何だ。ニンニンガールズというのは一体何なんだ。知らないの。知らない、あ、知りやすいよ。オーマイグッネス、今や二人とも日本で知らない人はいないぐらい有名なアイドル忍者なんだよ。キバオニ幻月を倒した後もキバオニの残党が出てきてさ、今日もまたそれをフーカちゃんとカスミちゃんが倒してるうちに人気が爆発したんだよ。やめてよナギ、そんな成り行きで人気出たみたいな言い方。私たちは努力の末今の人気を手に入れたのですよ。ごめんごめん、そうだよね。僕が駆けつけてもいつも彼が倒した後だったもんね。そんなことになってたんでございますね。風花はわかるが、なぜ霞の山で一体何があったんだ。おじさん、いやいや、全ては私のプロデュース。燃えるでしょ。おふくろ桜工房さん、こういうわけ。赤堀坊ちゃんと風花お嬢ちゃんのお母様でございますか。生きてたんでございますか。美人だろ。勝手に死んだことにしないで。はい、久しぶりね高春。暑くないなこれ。伊賀崎の連中が揃ったか。ついに時は来た。我らの復讐が始まるのじゃ。いい？日本国内でのニンニンガールズの人気は盤石のものとなったわ。でもこれぐらいで満足してちゃダメよ。気を抜いたら人気なんてすぐに落ちちゃうんだから。ニンニンガールズ伝説第2章は世界に売って出るわよ。はい、燃えてきたわ。いい？あなたたちを必ず世界一のアイドル忍者にしてみせる。お願いします。高春坊ちゃんのお母様とは一体何者でございますか。ごめん、俺も袋の仕事よくわかんないんだ。まあ簡単に言えば世界を股にかける忍者プロデューサーだ。うん、タカちゃんに負けないぐらいの忍者好きで、いわばタカちゃんの女版的な感じかな。世界中で超有名忍者を何人もプロデュースしてるんだよ。まさかあの桜子プロデューサーでございますか。そうだよ。あ、やった。いや、しかしあの方が伊賀崎の親父様でしたとは。もうお袋いつ帰ってきたんだよ。あれはキバオニとの戦いが終わって半年ぐらい経った頃かな。お母さん。聞いたわよ、ようやく忍者をやる気になったんですって。うん、今はアイドル忍者を目指してるの。いいじゃない、アイドル忍者の夢。ほら、おじいちゃんも高春も人の言うことなんか全く聞かないし、お父さんは論外でしょ。諦めてたのよ、伊賀崎流のプロデュースは。わかったわ、全部お母さんに任せなさい。うん、ひょっとして超のつく忍者好きだから伊賀崎家に嫁いできたというわけでございますか。まあね。でも俺忍術使えないこと内緒に結婚しちゃったからさ。バレてからもう全然俺の話聞いてくれなくてさ。ちょっと今はミーティング中なの。うるさくするなら出てって。はい、ごめんなさい。ああそうだ、言い忘れてたけど、あなたたちは今後伊賀崎流とラスト忍者って言葉は使用禁止だから。どういうことだよ。私が商標登録したっていうこと。あなたたちは今後私の許可なく伊賀崎流を名乗ることはできないの。分かった？分かんない、全然分かんない。あの子たちをもっとビッグにするためには
伊賀崎流のブランドを大事に守りつつやり方を根本的に変えていく必要がある。衣装だってもっと可愛らしくなくっちゃいけないし、そもそも忍びなれども忍ばないなんて今はもう古いわ。ドキッ。これからは人を守ってときめかせる忍者にならないとね。俺たちじゃそれは無理だと言いたいのか。無理ね。だってあなたたちこの子たちより弱いんだもの。弱い忍者はいらないわ。俺が風花たちより弱いわけないだろ。ですって。どう思う？確かに2年前はお兄ちゃんに勝てなかったかもしれないけど、今は負けない。私たちはとてつもなく強くなってしまったのです。でも俺もヤクマたちも強くなってんだ。直接やったら絶対負けないぞ。じゃあこういうのはどう？ニンニンガールズ対ニンニンボーイズの真剣勝負。ニンニンガールズ対ニンニンボーイズ？燃えるでしょ。あなたたちボーイズが勝ったら伊賀崎流を名乗ってもいいわ。ただし負けたら忍者一番尊スターバーガーは没収させてもらうから。よし、望むところだ。燃えてきた。ニンニンガールズにライバル出現。とにかく熱い忍者ユニットニンニンボーイズ。我らがニンニンガールズが彼らの挑戦を受けて立つ。なんじゃと？忌まわしき伊賀崎の忍びどもが分裂。これは使えるかもしれぬぞ。待って、俺満月、母が必ずそなたを復活させる。そして満月に妖怪大軍団を率いさせ、あの忍びどもに自ら復讐を果たさせようぞ。今に見ておれ、ニンニンじゃ。全世界10億の忍者フリークの皆さん、世紀の対決にようこそ。この放送は全世界ネット生中継でお送りします。じゃあニンニンボーイズ入って。なんだこれ、ニンニンボーイズの公式衣装だって。まったく、何から何までノットイージーだな。ノットイージーでございますね。何を言ってるんだ、キンズ。続いては、我らがニンニンゴー。今はまたこんな小さなつぼみだとしたって。ニンニンゴー、ありがとうございます、アニメさん。皆さん、大好きですよ。どうも、扱いに差がある気がする。そして、さらにここで重大発表が。ニンニンガールズに舞い降りる新たなメンバーの登場。ことここのエルナです。よろしくお願いします。彼女はニンニンガールズプロデューサー愛桜子が忍者養成所で発掘した逸材。今後のニンニンガールズ内での競争を見逃せないぞ。よろしくお願いします。お久しぶりです、スター忍者さん。え、私たちも初対面なのにご存知なんですか？いやどこかでお目にかかりやしたっけ。ではこれよりニンニンガールズ対ニンニンボーイズ新メンバーお披露目バトル、ニンニンガールズ伝説第2章突入開幕します。僕ら完全におまけ状態じゃん。っていうか4対3だったらこっちの方が有利じゃんか。ちょうどいいハンデです。今の私たちなら勝つ自信あるから心配しないで。しかしそれはやはりフェアではございません。じゃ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 ん、じゃあ俺がやるよ。お父さん。はあ、忍術使えない人が何言ってんの。それが戻ったんだよ、忍術。え、どう、あくまで数合わせでいいからやらせてくれないかな。
いいんじゃない、頭数揃えるためだけなら。第1試合、青忍者対ニンニン忍家。負けんな。ずっと聞きたかったことがある。霞姉の夢は研究の道を極めることだったはずだ。なぜアイドルなんてやっている？最初は何事も経験だと思っておばさまの誘いを受けたのですが、アイドル忍者ってやってみたらすっごく楽しかったんです。そうか。はい。だが俺はこんな霞姉は見たくない。俺が目を覚まさせてやる。青忍者手裏剣、手裏剣変異。変化しないのか？私はこのままで結構です。いきますよ。伊賀崎流マジカルミントブルースネックカモンの術。何？さすがにやりますね。俺が勝つ。だからアイドルはやめてくれ。勝つみね。私も負けるわけにはいかないんです。はあ。なんだ今です。はあ。超手裏剣忍法三連弾。勝者、ニンニンピンク。やったー。第2試合、キリンジャー対臨時メンバーニンニンレッド。頼むぞ、ナギ。お父さん大丈夫かな。行くぞ、ナギ君。本気でぶつかってきなさい。うん、こっちだって負けるわけにはいかないからね。シュケンジェンド。手裏剣忍法竜巻の術。本当に忍術使えるようになったんだ。どうです、桜子ちゃん。僕は忍者だ。おじさん、ん、あっ、実はおばさんにいいとこ見せたくてバレたか。でも手加減しないよ。望むところだ。つむじ切りや。ニンニンニン、兄弟なぎか。残念でした。何よ、こしゃくな。やるね。おい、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 おい。おっと、今だ。岩崎流ハイスピード忍法、瞬殺だ。なんだ、もう、だ。まいた。勝者、キリンジャー。イエーイ。逃げろ。お父さん。次、私です。一生懸命頑張ります。頑張ってください。はい。第3試合、スター忍者対新メンバー、ニンニングリーン。行け、行け、行け。スター忍者さんと戦えるなんて光栄です。私、スター忍者さんにすっごく興味があったので。どうにも思い出せないんでございますが、どこでお会いしやしたっけ。忘れたんですか。ひどいです。そんなことを言われやしてもね。では、これを見たらどうですか。それは…え、マジ。ミド忍者手裏剣。え、ございやすと。ミド忍者になっちゃったよ。あれはじいさんが伊沢幸園も匂いしてた忍手裏剣。なんでそんな大事なもん使わせたんだよ。大事なものなの？神棚に置いてあったから与えただけよ。行くよ。手裏剣展示。
この立ち筋どこかで。なるほど、ね、なんでございましょう。すきあり女性相手に心苦しいのでございますが、伊賀崎流カウボーイ忍法くるくる投げ縄の術、雷マジックサンダーショー、勝者スター忍者。ごめんなさい、銀次さん相手によくやりました。ごめんなさい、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 一勝2敗、私が負けたら終わっちゃう。大丈夫風花？お母さん、もちろん任せといて。風花、お母さんね、反省してるの。仕事のために年がら年中海外にいて、あなたのことをほったらかしにしてきたこと。突然何？気にしないでよ、お母さん。お母さんがやりたいことやるの、私は納得してるんだから。ありがとう。でもやっぱり母親としてはいけないことだったわ。だからね、今あなたの夢を叶えてあげるのが本当に嬉しいの。今はそれが私の夢ね。お母さん大丈夫、私お兄ちゃんに絶対勝つから。第4試合、赤レンジャー対ニンニンホワイト。ふうか、ふうか、考えてみたらお前と真剣に勝負したことなかったな。そうだね、あの頃の私はお兄ちゃんに絶対かなわなかった。でも今は違う、私が勝つ。そこだから本気モードだ。壮絶水系変化、マジで強くなったな、フーカ。でもやっぱ俺には勝てないぜ。勝負、超絶スリケンジだ。一番勝負、見くびらないで。私の真の力、こんなものじゃない。ニンタリティ解放、超スリケン忍法、隠れの術、隠れの術、ハリケンの術、ハリケンジャー、変化の術、白忍者、トリプルミス。私はずっとお兄ちゃんの後ろばかりついてきた、背中ばかり見てきた。でも今は私の方がお兄ちゃんの夢に近づいてる。勝ってそれを証明してみせるから。ガマガマ中ガモード確認か。やるな、フーカ、決着つけるぞ。勝負、超絶爆発する気だ。隠れ流オリジナルの舞、超忍法火力舞、三位一体レジェンド忍術だ。勝者ニンニンホワイト。やった、かすみちゃん、ふーちゃん、お見事です。よしよし、ふーか、みんなやったよ。最終試合、カラクリ戦、この試合に勝ったチームが勝者だ。切り替えていこう、切り替えて。ごめん、お供人手裏剣はすでにお借りしてますよ。え、手裏剣忍法召喚の術、スーパーニン
私一人で十分です。こっちもラブラブどんどんでいくよ。大の丸手裏剣隊とガス隊手裏剣人大の、ここでジュラシックの手裏剣人、こうなったらバイソンキングで行くしかありません。俺はライオンハワーで行くぞ。バイソンチェンジ、ライオン変化、ライオンハオー、おっしゃ久々行こうぜ、おっちゃん任せろ、お友なれども暴れんぜ。やはり狭いな。本当に仕方ないでございやしょ。最新試合カラクリ戦行くよ、かすみちゃん了解です。来るよ、みんな気をつけて、はい、超絶イケイケどんどんでいくぜ。負けてたまるか、行くぞ。なんだ、突きあり、ふっ、見てた、見てた、やりました、忍ばずバラクション、3勝2敗でニンニンガールズの大勝利。というわけでニンニンガールズの勝利。約束通り忍者一番刀を置いていきなさい。ああ仕方ないか。ああ負けは負けだ。ここはおとなしく引き下がりやしょう。何？強くなったな。正直負けたのは悔しいけど、お前が強くなったのは素直に嬉しいよ。お兄ちゃん、あんだけ強くなったんだから、あんまおふくろに頼らないで自分のやりたいようにやれよ。素直に引き下がるなんてお前ら男らしいな。じゃなくてほら試合の途中で邪魔が入ったでしょ。タカニもライオンハオの時に光を受けてたろ。え、あの光って誰かの邪魔だったのか。アッシとミド忍者との対決でも入りやした。まさか桜子様が。いや、いくらあのおばさんでもそこまではしないだろ。ということは、ニンニンガールズ
丈夫ですか？お仕置きじゃ。ヤマスミさん、焼いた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 。お焼きのこと。わらわだけではないぞ。参れ侍大将。ほっ。騎馬鬼家侍大将、弓張り銃座、再び推薦。どうして？執念じゃ。わらわの執念で復活したのじゃ。奥方、小娘三人ごとき、俺一人で十分です。ということは、まさか。お前たちが分裂するのを待っていたのだ。分裂するのを待って。その通り。珍しくわらわが頭脳戦を仕掛けたのじゃ。あの戦いでも、この戦いでも、ことごとくこっそりと邪魔をしてやったわ。すべてお前たちを勝たせるためよ。じゃあ、私、お兄ちゃんにちゃんと勝ったわけじゃないの？お前たちにやられた息子満月をよみがえらせる。そして息子が妖怪大軍団を率いるのじゃ。さすれば騎馬鬼ファミリーの新たな伝説が幕を開けようぞ。渡る世間は騎馬鬼ばかりじゃ。さあ勝負と行こうか。よみがえりし怨念は我らを強くする。社宝さみだれ。みんな、どうも。おばさま、来ちゃダメです。今は隠れてて。いい。やめなさい。この相手は今までの雑魚や妖怪とは違うんでしょ。今は一旦引くのよ。そんなこと言ってられません。私たちが戦わないと誰が人々を守るの？今まで積み上げてきたものを失ってもいいの？負けたら元も子もないのよ。こんな時に何言ってるの？お母さん、だってあなたが高原に勝てたのも騎馬鬼のおかげかもしれないじゃない。お母さん、私の力信じてくれないの？そんなことどうでもいいわ。とにかく逃げるのよ。お母さん、あんだけ強くなったんだから、あんまおふくろに頼らないで自分のやりたいようにやれよ。ごめん、お母さん。私は私のやりたいようにやる。さあ、手に入れ。手裏剣宣言。どうした？私も行きます。手裏剣宣言。お前も伊賀崎の一族の者か。忍びはこの世から消えるがいい。死ね。大丈夫か、おふくろ。カール、騎馬鬼の連中め、やはりこういうことか。行くぞ。はい。出会え。Ha!
ルーカとタスミはどうした？もうダメよ。え？全て終わってしまったわ。私がフーカを強い忍者に育てるはずだったのに、あの子の夢は終わってしまった。いい加減にしろ。それはフーカの夢じゃなくてお袋の夢だろ。フーカの夢はフーカのもんだ。フーカの強さは本物だ。あいつは自分一人で夢を叶える強さを持っている。勝手に自分の夢を押し付けといて勝手にあいつの夢を終わらせるな。高春、あいつが、風花と霞がこんなんで倒れてたまるか。何？え？風花、霞ちゃん生きていたのか。あんたなんかに負けるわけにはいかない。私たちの本当の力見せてあげます。よし、フーカな、言ったろ。大丈夫か、カスミネ。大丈夫。フーカ、カスミちゃん。よう忍者ども、久々の再会をお前らの苦痛で祝おうぜ。よいしょ満月。もう鳥肌ものの登場じゃ。希望に満月まで復活したのか。満月や。このまま希望にファミリー復活の儀を行おうぞ。うるせえだな。そんなもん後回しだ。忍者どもへの復讐が先だ。このワンパクぶり、まさに満月じゃ。前の俺と同じと思うなよ。死ね、忍者ども。ルナちゃん。違うよ、白忍者。僕の声を忘れたかい？いざよい、キュウエモ。え？え？兄者だと？キツネ？なぜそんな姿でここにいる？まさか、姉者だったのか？僕は男だ！赤忍者たちの母親がスカウトした少女に僕が取り付いただけのことさ。いざよい、キュウエモ。そういうことだったんでございますか？久しぶりだね、スター忍者。そしてラスト忍者の孫たち。何のつもりだ？簡単な話だ。君たちのせいで成仏できなくてね。伊賀崎に借りた借りはここで返させてもらう。手裏剣忍法無頼豪華の術。死んでも邪魔なやつだ。ルカ、まだいけんだろ。何しろ俺に勝ったんだからな。お兄ちゃん、でもあの試合は。心配いらないよ、風花ちゃん。風花お嬢ちゃんの試合にはインチキはございませんでした。それは俺たちが保証する。風花、お前は俺に実力で勝ったんだ。本当に？私、お兄ちゃんに勝てたんだ。すごくなったな、ふーちゃん。ナイスです。さすが。兄ちゃん嬉しいんだよ。
では皆さん改めて参りましょう。はい。待てみんな、胸を張ってこれを使え。お前たちは忍者だ。サンキュー親父。みんなも桜子さん、はい、行きましょう。忍者ども許せねえ。妖怪ども出てきやがれ。四天堂死ぬえ。お泣き父お迎えで天狗。行くぞみんな。はい。さあ天狗そっち。トドロケヤクモ青忍者きらめきのなぎ木忍者ひたきらかず花白忍者ゆらめきかすみ桃忍者彩りの星スター忍者たけるいざよりみど忍者忍びなれども忍ばない忍びなれども入りない。忍ぶどころか暴れるぜ。うるせえかかれ。ジャック、妖怪は僕が引き受けるよ。ヘイチーズ、あっちもお手伝いいたしやすよ。とか言って、金さん妖怪の写真撮りたいだけでしょ。バリアしたか。よし、任せる。下がに。わかった。はっ、オッケー、了解です。わかってるな、バーバー。はいよ。俺様の槍となり、盾となり。お前のためなら、母は喜んで何にでもなってみせよう。ぞライトニングダブルハッサンジャー。行くよキーさん、ロックなビートで行きましょう。コジモニクスターライトインデッド。手裏剣忍法奥義超絶十字砲火の術。ふーちゃん、あれ行きましょう。オッケー、かすみちゃん。超手裏剣忍法数次元層の術、超手裏剣忍法奥義イニシャルキー爆裂波。ふっ、今度はこっちが突入。どんだけ強くなったか比べてみっか。えいぜだな。俺の強さしっかりと見ておけ。いいぜ。うるせえ。マジカル手裏剣忍法ドラゴンチェンジの術。すっげえな、ヤクモ。よーし、俺も新手裏剣忍法多いで。いけいけ、どんどんどん。満月
どうだ俺の水曜日すげえな。力はすごくなってるけど、そのネーミングどうにかなんないの？イケイケドンドンって昔と変わんないじゃん。え、そうだっけ。私、間違ってたのかしら。間違ってないよ。君のおかげで風花は夢への第一歩を踏み出せたんだよ。でも子供ってさ僕らの想像を超えた速さで成長するんだ。今の高春と風花にはもう僕らの支えは必要ないのかも知れないな。私が見ていない間に大きくなっちゃったのね。お札を飲みに来た。何なんだこいつ。とんでもなく強くなってやがる。ウカ、久々兄弟に行くぞ。オッケー、お兄ちゃん、ヤクモくん、一緒にやりましょう。カスミ、兄弟二熱弾。負けて危ない。ゼア二熱弾。キュウエも一緒にやりやせんか。ふん、面白いね。面白すぎやす。雷マジック、ロックンロールサンダーの術、イカズ将来の術。あった。僕余っちゃったけど、まあいっか。スーパーキリンジャン。なんかっけー。まだだ、かかってきやがれ。よし、最後はみんなで決めるぞ。はい、さあ、ワゴン。はい、シリコン忍法奥義、一斉衝撃爆裂。はい、一緒に一斉。盾に乗れって言ったろ、クソバー。スマイルブッドよ、マーケット大好き。これも久々だしな。みんなで盛り上がっちゃおう。シノバズワンダー。よっしゃい。赤忍者。大丈夫ですか。これで借りは返したよ、伊賀崎の者たち。ようやく成仏できるというものさ。お前も忍者に戻れて夢を果たせたってことか。冗談じゃない。それはこれから先の話だよ。さらばだ、ラスト忍者の孫たち。大丈夫？怪我とかない？じいちゃん、夢を果たすためにまた行ってくるな。しっかり見ててくれよ。大丈夫。じいさんが受け継いできたものをみんなもちゃんと引き継いでる。じいさんもそう確信してるはずさ。ではここで私、桃地かすみ、ニンニンガールズ卒業を発表させていただきます。やめちゃうの、かすみちゃん。はい、私も引き止めたんだけどね。アイドル忍者、十分楽しませていただきました。でもそろそろ本業の研究に戻りませんと。なるほどな。かすみ姉は風花の成長のために力を貸していたわけか。さすが八雲くん、私のことは全てお見通しですね。いや、そんなことは。そういえば八雲、昔からかすみちゃんのこと大好きだったよね。いや何を言い出すの、おばさん。俺はめっちゃバレバレでございますよ。ありがとう、かすみちゃん。いえ、私はどうしようかな。じゃあ、今度僕がプロデュースするよ。風花ちゃんとルナちゃんで再デビューっていうのはどう？なるほど、
お膳立てのうまいなぎ坊ちゃんなら適役でございますよね。でしょ。じゃあまた冠婚葬祭の時にお互いの夢中間発表だね。ふか、次会った時は絶対俺が勝つからな。負けないよ。お母さんに鍛えられた人間があるとそんなに野暮じゃないんだから。ふか、じゃあな、おふくろ。高春も元気でね。お、じゃあな、おやじ。おじゃあな、じいちゃん。じゃあな、ふか、うん、じゃあね、お兄ちゃん。新たなラスト忍者を目指し再び旅立つ孫と弟子。いつの日かまた会う日まで成長を続ける6人の忍者は忍びなれども忍ばない。今まで応援ありがとな。皆さんの応援があったからこれまで頑張ってこられました。いつもみんなの声援心強かったこと忘れないぞ。今度はみんなを夢に向かって頑張れるよう僕たちが応援してるよ。くじけそうな時、悲しいことがあった時は私たちのことを思い出してね。皆さんならどんなことにも立ち向かっていけるはずでございます。それでも負けそうになった時はどうすべきか分かりますよね。そんなこと冷静だな。元気に忍ばずわっしょいだ。じゃあみんなまたな。